拍が吹いても剥げない国産仏壇輪島漆器仏壇店の永田幸喜でございます。日本一スタートダッシュな仏壇店でございます。見てくださいませ。こちらですね、この線香を持ってですね、今日実は日曜日ですので展示会の呼び込みという形でですね、今お客様のところにお伺いしております。はい、雨の中、台風の中でございますが、逆にこういう日はお客様が自宅にいらっしゃいますので、喜んで訪問させていただきます。よろしくお願い申し上げます。